こんにちは、赤です。皆さん、スマホで動画撮っていますか？私はちょいちょい撮ってますね。実際にこの YouTube チャンネルの中でも時折この iPhone で撮った映像って使われているんですよね。まあ、なんだかんだ普段持ち歩くもので、まあ、いつも手元にあるから便利だし、まあ、画質もかなり良くなってますしね。でもスマホで気軽に撮影しようと思った時に気になる点ありませんか？そう、手ぶれですよね。なので今日はそんな手ぶれ対策に新たなスマホ用ジンバルをご用意しましたので、そちらをご紹介していきますね。それがこちらです。モザミニ MX2 という名前のジンバルですね。これもうですね、開封して実際に使ってみてるんですよ。なかなかですね、モザもいいですよ。ジンバルって DJI だけのものじゃないなというところが分かりましたね。まあ、先日ご紹介した OM5、あちらとの違いも少しお伝えしていきますね。まず開封動画撮ってありますので、そちらをご覧ください。では、どうぞ。それでは、モザのジンバル、ミニ MX2、こちら開封していきましょう。下の方にテープがありますね。これを引っ張るんでしょうかね。ジンバルのシルエットが入ってます。じゃあ、オープン。あ、すぐ出てきましたね。そしてこっちが、これは、あ、日本語ももちろんあります。ストラップ。まあ、脱落防止ですよね。そして充電用の USB ケーブル。USB ケーブルは片方がタイプ C で、片方がタイプ A という、まあ、今時のって感じですね。はい、持ち運び用の巾着。モザのロゴ入り。そしてこの中に、はい、三脚部分が出てきました。三脚は、そうですね、だいたいまあ、60度ぐらいで、こう、ピタッと止まるタイプ。角度の調整はできないみたいですね。まあ、底面にはしっかりとゴム足がついてます。まあ、割と頑丈そうに見えますけどね。で、閉じればこれグリップになるっていうような、こう、丸い感じで、まあ、あんまり引っかかりがないというか。では、いよいよ本体出していきましょう。では、この MX2 見ていきましょう。まず、畳まれた状態では、このような形になっていますね。まあ、しっかり畳まれていますけれども、まあ、フットプリントというか、大きさはちょっと大きめかなというところです。で、使い方なんですけれども、まずはロックを解除する必要があります。一番上の、まあ、スマホを乗せる部分、こちらをこう回して、こうフリーにする。上もこう、一瞬回せばフリーになるんですよね。で、あと特徴的なのはここですね。このハンドル部分、これを180度、このように回転させます。まあ、そうすることで、はい、ジンバルらしい形になりましたね。まあ、手持ちならこのままでもいいんですけど、まあ、せっかくなので、付属の三脚つけていきましょう。これがですね、スマホの軸の直下に三脚を取り付けるっていうのが画期的なんですよね。はい、ここにつくんです。OM5 はこの後ろについてましたよね。で、これ何がいいっていうと、安定感がすごいいいんですよ。これ三脚開いて、こう立たせた時に、ハンドル独立してますよね。こうスマホが動く、ここにもうどっしりと構えてるっていう感じなんですよ。これがまたいいですよね。あと裏技的な使い方になるんですけど、これ、ハンドルを90度回した状態で、このような形で使うこともできます。で、しっかりと三脚自体は安定するんですけど、これがいいのが三脚をこう閉じてグリップにした時。はい、このような形で両手で持つことができるんですね。で、両手で持つ軸が2つあるっていうのは、こうジンバルを動かす上ですごいいいんですよ。細かい制御が効くようになるんですよね。しっかり脇を締めてこうやって動かしたりとか、左右にパンさせる時もこの手前のハンドルを軸にして、こう三脚側を少しこう外側にスライドさせてあげるとか、まあ、動きにしっかりと安定感を持たせられる作りになってるなというふうに感じます。でもやっぱり地面に立てた時の安定感っていうのが素晴らしいなというところですね。はい、それではここからですね、 MX2 の最大の特徴をご覧いただきましょう。この
スマホを載せる部分、なんかやたらでかくないですか。まあ電源入れてみましょうか。はい、電動で開くんですよ。でここにですね、このまあスマホをセッティングするわけじゃないですか。こうやってただ乗せるだけで自動的に閉まってくれるんですよ。ここがですねめちゃくちゃ便利なんです。まあ、OM5 とか他のジンバルだとこういったまあクランプ使うんで、これをこうぐーっと伸ばしてスマホを固定しなければいけないんですよね。でセンターの位置合わせとかも結構微妙だったりするんですけど、これですねしっかりと大きめのホルダーなので、あのセンター若干ずれててもなんとかなっちゃいます。わりかし雑に乗せてもしっかりホールドしてくれるんで、もう撮影までの準備がすごく短く済むなっていうのが特徴なんですよ。ただですね1個だけ注意点ありまして、私が使っているこの iPhone 13 Pro Max なんですけど、ここにですねこの純正のレザーケースつけるとはまらないんですよ。これレザーケース入っていかないんですよ。なので結構大きめのスマホ、特にですね幅とか厚みのあるスマホを使うっていうのはまあ注意が必要なのかなと。まあ iPhone 13 Pro Max っていうのもかなりでかい部類なので、まあこれが乗るってことは他のものも乗るってことだとは思うんですけど、まあケース選びはちょっと慎重にっていうことでしょうかね。なので私は今このケースを外して裸でジンバルに乗せるようにしてます。はい、センサーが感知して載せるだけでしっかり閉まってくれましたね。まあ、あとはアプリを立ち上げたり、純正の写真アプリでこうやって持って、まあ、ジンバルらしく動かしながら撮影するっていうところではあるんですけど、この MX2 ですね、まあ、電動開閉っていうのが一番の特徴なんですけど、もう一つの特徴としてはやはりその安定感にあります。やはりホルダー部分が大きくて電動機構も入ってたりするので、ジンバル自体のモーターがちょっと強い感じがするんですよね。この iPhone 13 Pro Max 乗せて、まあ、少し振りながら撮影してももう全然物ともしません。まあ、当然このスティックで上下左右を動かしていくこともできますし、あとは縦撮影横撮影を切り替えることもできます。はい、まあ、一通りの機能は備わってるなという感じなんですよ。で、私がですね、ジンバルを使っていて、一番気になる部分は、その音声収録にあるんですよね。やっぱり iPhone のマイク、これ、マイク自体の性能悪くはないんですけど、どうしても風切り音がすごく入ってしまいます。基本的にジンバルって外で使うものじゃないですか。そこに自分の声なんかを入れようと思うと、なかなか iPhone の内蔵マイクでは厳しい。ということで外付けマイクを使いたいんですけど、外付けマイク使うとジンバルの動き制限してうまくいかないなっていう風に感じてたんですよ。で、そこがこの安定感抜群のモーターで解消されたなというように感じてるんですよね。なので早速外付けマイク取り付けてみましょう。はい、三脚と本体の間にブラケット挟み込んでみました。まあ別メーカーの、まあ、ウランジというところのブラケットなんですけど、コールドシューがここにあるんですね。そこにこちらのマイク、ロードビデオマイクロ取り付けていきましょう。はい、こんな感じですね。で、これを、まあ、自分の声だけ取りたいときはこのような形で後ろ向きに取り付けると、まあ、喋ってる人の声を取りながら映像は向こうを向いているっていうのが取れます。あとはまあケーブルで接続してあげるっていう形なんですよね。はい、ケーブルでマイクと接続すると iPhone の撮影っていうのが、まあ、自動的に外付けマイクでの撮影に切り替わります。まあ、この状態でですねこうやって、まあ、両手で持って動かしても本当に抜群の安定感起こってるんですよ。ちょっとぐらいこうやって下を揺らしてもこれビクともしてないの分かります。ちゃんと水平取ってくれますよね。さてここでスペックを見てみましょうか。はい、こんな感じなんですよ。OM5 ともちょっと比較してみましょうか。やっぱり、まあ、ちょっと大きく重い傾向にはありますね。
でもですね、この大きく重いというのは実はバッテリーの持ちに関係してくるんですよ。このグリップの中に入っているバッテリー 2000mAh という大容量なんですよね。なので基本的な使い方をしているとこのジンバル24時間バッテリーが持つんですよ。これはありがたいですよね。1日持ち出していろいろ撮影をして帰ってきてもまだ十分にバッテリーが残ってるっていうところの安心感があります。まあ、タイムラプスの撮影なんかでも有利ですよね。逆に稼働範囲で言うと OM5 の方に軍配が上がるかなというようなところはありました。これですね、スマホの水平をしっかりと撮ってくれるっていうのはあるんですけど、いきなりこれグインと動かして下に向けようとすると真下では撮れないんですよね。ここら辺が限界なんですよ。ではここからは使い方見ていきましょうか。まあ、本体でできること結構あるんですけど、まず電源ボタン長押しで電源のオンオフで1回押せば録画開始、もう1回押せば録画停止で2回ポンポンと押すとですね、写真のモードと動画のモード切り替えることができます。で写真のモードでは1回押すとシャッターボタンという形になりますね。まあ、ここ非常に分かりやすいですね。でこの電源シャッターボタンっていうのを3回タップ、するとスマホを縦向きにすることができるんですよね。このジンバルですね、基本設定は横向きでセットアップします。なので縦撮影したいときは必ずこのボタンを3回タップっていうのが必要になりますね。でもう1回やると横に戻ります。で次にプラスボタンとマイナスボタン、これは長押しすることで、ズームをすることができます。ですが他の機能もあって、プラスボタン1回ポンと押すと、ヨー&ピッチフォローということで、これですね、こうヨーという左右だけではなくてピッチ上下もジンバルの動きにスマホがついてくるようになります。でもう1回押すとヨーフォローとなりまして、上下の動きはあんまりついてこないんですよね。きちんと水平を保ってまっすぐ前を向いてくれると、で左右だけがゆっくりとついてくるっていうモード、まあ、これが基本かなという感じなんですけどね。でもう一つマイナスボタンをポンと押すと今度 FPV モードになります。まあ、FPV はまあファーストパーソンビューということで一人称視点を作り出すものなんですけど、まあ、用途、ピッチ、そしてロール、これもですね、ついてくるんですよ。ジンバルを傾けるとスマホも傾く。これが FPV ですね。用フォローの場合はですね、ジンバルを傾けてもスマホは水平を保ってくれるんですよね。ところが FPV モードに変えるとですね、ジンバルを傾けるとスマホも傾きます。まあ、これが一人称モードということで、まあ、ダイナミックな映像を撮るのに向いてるんですね。あとはトリガーですね。これもよく使います。トリガーワンタップで顔認識のオンオフ、まあ、人を撮影するときっていうのは結構重要かなというところです。でダブルタップ、これでスマホを初期位置に戻すことができます。まあいろいろとスティックで動かしたりするじゃないですか。左右とか上下とかもう動かして、でも元に戻したいなと思った時にこのトリガーをダブルタップ、はい、これで元に戻りますね。そしてトリガーですね、この3回引く、まあ、トリプルタップするとこれ背面カメラと前面カメラを切り替えてくれます。まあ、こういうところもスマホの制御ができるっていうことで使いやすいかなと。そして撮影が一通り終わったなという時にトリガーを引きながらプラスボタンを押すと、はい、ホルダーが開いてスマホを取り出せるようになりました。でまた乗せれば閉じるようにはなるんですけど、はい、手動で閉じたい時トリガー引きながらマイナスボタンで閉じることができます。であとはまあスマホを取り外して、まあ、電源をオフにしてあげると、でまたこの三脚を取ってで撮影が終わったら閉じるときは逆の手順ですね。1箇所2箇所ロックしたらハンドルを90度180度回転させてこのような形に畳んで終了です。
さて今の使い方なんですけども、基本的にはモザのアプリジェニーというものを使います。 iPhone の純正アプリでもシャッターをこう押したりとか録画開始ストップっていうのを使うことはできるんですけども、まあ、よりこのジンバルの機能をフルで使いこなそうと思うと、やはりモザのアプリっていうのが必要になってくるんですよね。でモザのアプリでできることは結構様々で、まあ、ジンバルの制御はもちろんなんですが、カメラの性能をフルに引き出すためにマニュアルでの露出補正ができます。また色味の補正もできますし、トラッキングモードというところがあります。まあ、今この FX3 をトラッキングして動かすんですけど、一回トラッキングしてしまえばジンバルをどのように動かしてもこの被写体を追従して画面の中央に収めようとしてくれるわけですね。で、動きにも無理がないので本当に綺麗な映像になるんですよ。このトラッキングの精度がすごく高いなというふうには感じました。あとはこのアプリの、まあ、面白機能としてはマジックモードというものがありますね。マジックモードはあらかじめ決められたシチュエーションに沿ってジンバルを自動で動かしてくれるっていうようなものをガイド付きで撮影するっていうモードですね。何回かのカット割りをこうスマホをこうやって動かしてくださいねっていうのに合わせながら撮影していくんですよ。で、出来上がった動画には自動で BGM をつけてくれると。まあ作品作りっていうよりは、まあ、ちょっと、まあ、みんなでワイワイと楽しめるような機能になってるんじゃないかなというふうに思います。それでは外で撮影してきた映像がありますので、そちらをご覧ください。ではどうぞ。ジンバルのテストで小樽までやってきました。こういった海辺が撮れるのがやっぱり小樽の魅力なんですよね。はい、なんかこう海沿いのですね、ここの、はいはい、なんか鳥がいますね。はい、やっぱり海沿いに来ると水平線をしっかりとこう捉えることができて、まあジンバルが安定してるかなっていうのが測れるんじゃないかなと思います。実際歩いてみましょうか。歩いた時の揺れ、まあある程度はもう仕方ないなとは思うんですけどね。どうしてもそのジンバルによってここの制御がいいやつと悪いやつあるんですよ。中央サイルが中央サイコロに見えた。はい、いかがでしたでしょうか。モザミニ MX2 というジンバルをご紹介してきました。こちらの特徴としては自動で開閉するスマホホルダー、安定感の抜群さ、そしてバッテリーの持ちがいいという3点が、まあ、特徴として挙げられるかなというところですね。まあ、この3点が刺さったなという方にはすごくおすすめできるジンバルだと思います。まあ、DJI だけではなくて、まあ、いろいろ比較することでそのジンバルの強みだったり弱みだったりというのが見えてきますね。まあ、皆さんも撮影用途に合わせていろいろなジンバル比較してみてもいいのではないでしょうか。それでは今日はこんなところで終わりたいと思います。よかったらチャンネル登録や高評価もお願いします。ではでは。